未来を決定する、この地域の未来をですね決定する、本当に尊い仕事の一つです。ようこそお越しいただきました。本日は浜の宮天満宮9月24日特別ツアーにお越しいただきまして誠にありがとうございます。案内に私本玉正弘でございます。よろしくお願いします。お願いします。はい、本日の見どころですね、まず1番目ですね、この後、皆さんがご覧いただくツアーで一番見どころとなるのが台場差しとなります。でここをですね、ちょっと姫路市さんのホームページより説明文の方を引用させていただいております。ちょっと文章の方をそのまま読み上げさせてもらいます。この乗り子と
ことが今まさにあのこの後皆さんが見に行き、ご覧いただく大馬刺しという技ですね。このご覧いただけますか。ちょっと画像が見切れてるんですけども、この模型であるこの部分ですね、この足元の部分一つが、この天神地区ですね。イメージカラーはピンク色になります。で、ピンク色がイメージカラーというのと、綱の色が白色と銀色が特徴の地区になります。これは普通はここの肩で担いでるんですね。そうですね、普通はここのこの4本とここの間の棒で担ぐんですけど、はい、大馬刺というものはここの肩で担いでる人たちが肩でこう持って、でちょっと腕上げてたと思うんですけど、ここで上げてる最中に24人の男性たちがここに入り込むと、上げてる最中に下にサササササッと入っていきます。で、さいてばちょうさんの声で周りの人たち上げます。それに合わせて下の人たちはこういう体勢でおるんですよね。でもうその掛け声とともに下の人たちがこう上げると、で24人の状態で保持する、まあ、これが大馬刺しっていう技ですね。周りの人たちはそれでサッとどくと、ここにいる人たちはサッとどく、もう限界点のさらに戻る、限界ってちょっとバランス崩れそうになるとここをまた戻るっていう技ですね。それが浜の宮だけです。だけですI'm not afraid of the dark.
9月24日はあそこの真ん中にある金ピカのみこしですね。あれが神社に使われるみこしなんですけども、今年は修復をされたので、普段の祭りとは別にお祝い行事としてこの4台の屋台が祝賀行事として出されているというような形なので、普段の祭りとは違う、またイレギュラーな祭りになります。特別な、特別な、はい、普段の祭り以外に屋台を出すという特別な日になっています。今年だけ、今年だけですね、はい、はっきりもうここだけ空間が空いてる、うん、多分もうちょっと下がって言われるでしょうけど、まあ、一旦この辺をなんか日本駅の他のやつらの色を収録されてたんですか？天然劣化、天然劣化ですね、いろいろ40-50年神事で使って、うん、その後修復っていうのがされない、まあ、大体 40-50年ぶりに修復を行って、あ、あ、
っぱ開けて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 。ぶつかり、そうそうそう、なんていうんですか、あの肩にくる重さというか、なんかそういうなんていうか、もう本当普段の素の自分をさらけ出す、うん、感情がむき出しになるというかね。こいつ結構その活移動してるから全然なんかバラバラじゃないですか。基本そのね、スカとか天神っていう地区の方ですね、うん、住んでる人、その地区にあの住民票があるか、昔もともと住んでたっていう方が基本的には担ぎ手の、住んでたでも、住んでたでも行けますね。だからちょっとその高校生ぐらいまではこっちおったけど、パスだ、パスだ。
Yeah.
そっち。
も最後まで力入れとかへんぞ。さあ本部上げたろ。ですね、夜宮、今年は土曜日です。ぜひ新規バス姫路駅
姫路広域をぜひお使いください。見どころこちらですね。12時こちらでこちらですね。12時浜宮天満宮ぜひ新規バス見てください。スカ北口。止まらんといて。そして10月9日本宮日曜日こちらもぜひ路線バスを使ってください。アクセス便利です。まあ、このように播磨地方の方では播州秋祭りといいまして、10月で姫路の各地で、このように、盛大な神輿であったり屋台といったものが練り出されています。でその中で今回は播磨宮天満宮という一つの祭礼地区に、足を運びました。で大和差しという皆さんご覧いただきました、はい、力強い命がけの技をご覧いただきました。本当にああいったその地区地区ならではの本当に血湧き肉躍るようななんと言うんでしょう、魂に訴えかけてくるような熱い屋台練りが各地で繰り広げられておりますので、皆さんぜひ今回の浜宮天満宮に限らず播州各地の祭りの方に足を運んでいただきたいと思います。それでは新規バスの本田は正弘がお届けしました。それではまた次回の企画でお会いしましょう。さようなら。